さまざまな食品が値上がりする今、食品を選ぶ際に悩むこともありますよね。まずは何を基準に皆さんが選んでいるのか伺ってみます。新鮮さとかですよね。あ、でもまあ価格も気にしますけど、旅行食野菜と色の薄い野菜と、それから根菜とかっていうので、そのなんていうんですかね、今日はこれしたから明日はこっちにしようとかっていうので選んでます。風邪をひきやすいとか、ちょっと疲労回復が目立つときには豚肉を選んだりして、あと自分がちょっと痩せたいとか、ちょっとダイエットとかカロリーを気にするときには鶏肉を選んだりするときもあります。皆さん様々な基準で食品を選んでいました。用途が似ている食品は選ぶときに迷ってしまうこともありますよね。こちらの小松菜とほうれん草、例えばおひたしにするといった用途も似ていますし、この見た目も少し似ているので、悩みますよね。これも悩みますね。ひき割り納豆と粒納豆、この木綿と絹がありますけれども、煮物や炒め物に使いたいことが多いので、どちらかというと水分量少なめの木綿を手にすることが私はよくありますね。私もどちらにしようか迷う食品を選んできました。こうした時に食品選びの新基準、健康コスパが今注目されているんだそうです。健康コスパというのは、健康軸にコストパフォーマンスを見ようという視点なんですけれども、自分の体にとっていい栄養素だったりですとか、食品の中でもっとたくさん栄養素が含まれているものというところを視点に置いて、健康コスパが高いものを選んでいただくと、より体にとってメリットがあるよという。管理栄養士の浅野さんによると、健康コスパとは健康に特化した食品選びの新基準のこと。コロナ禍による環境の変化などで健康意識が高まり、同じ価格や似たような食品ならできるだけ体にいいものを選びたいですよね。気になった食品について聞いてみました。お豆腐です。絹豆腐と木綿豆腐、この健康コスパはいかがですか？はい、どちらも大豆を茹でて絞った豆乳で固めて作ってるんですけれども、木綿豆腐はギュッと絞って固めるんですね。で、絹はそのまま水分が多く保ったまま固める。そうすると栄養価が高くなってるのはギュッと絞った方の木綿豆腐、つまり木綿豆腐の方がカルシウムだったりタンパク質だったりが高くなってて、健康コスパが高いというふうに言えます。ツナ缶とサバ缶、はい、これですとどうでしょうかね。はい、今の時期免疫機能で使いたいビタミン D は5倍以上入ってます。なので断然サバ缶の方がビタミンミネラルが多く含まれているので、どっちかなと思ったらサバ缶がおすすめです。この他にもほうれん草と小松菜ならほうれん草が、もずくとめかぶならめかぶの方が健康コスパは高いと言えるということです。食品選びの際に一つの指標として、この健康コスパを活用してみるのもいいかもしれません。